はい、酒好き流れの飲酒動画を始めていきたいと思います。今回は、ちょっと変わった、まあ、変わってないか。もし聞いたことないんだよね。吟醸白龍っていうね、お酒。白龍っていうお酒、聞いたことないね。俺は、吟醸の、生酒。絞りたて生酒。冷やしてお召し上がりくださいと書いてあります。このお酒は新潟県産米を使用しております。新潟の酒、白龍って書いてあるからね。あら。これも度数だけ。アルコール度数が19度以上、20度未満。ほとんどあれじゃないか。さっき飲んだ船口の原酒と変わらないじゃないか。原材料名が米と米麹と醸造アルコール。精米部合が 60%。会社が白龍酒造株式会社。新潟県の阿賀野市の酒だ。あ、阿賀野市か。これ阿賀野市はちょっと期待できますね。俺の結構好きな、大好きな日本酒のね。あれですよ。最近飲んだキリン。コマレキリンがありますから。あれが阿賀野市の酒なの。ちょっと期待できます。どうでしょうか。あ、すげえ黄色い。なんか色が。乾杯。うわぁ。こりゃダメだ。あ、でもそんなに香り、吉野川のあれに比べると、さっき飲んだやつに比べると、前回飲んだやつに変わり、比べると全然あれだな。まだマシだな。まだマシだ。そんなに香りがないから、まだマシだな。まだマシな方だけど、甘い。とにかく甘い。まあ、これも甘いな。うわぁ、甘いわ。白龍。福井の地座。あれ？白龍？あれ？これ新潟県の酒だよな。白龍酒造株式会社。ああ、違う。あれ、白龍は白龍でもちょっと違うやつがあるんだ。名前が同じだけど、酒造が、会社が違うやつがあった。紛らわしいっすね。本醸造白龍。多分こっちの方だな。生酒本醸造。これなんだ？吟醸？あれ？載ってないな。あ、あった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 。ありましたありましたありました。あ、何にも書いてねえわ。日本酒道。あ、あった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 。日本酒道プラス4ですね。あ、それなりに辛口だ、やっぱり。吉野川に比べるとそれなりにあれだ。それなりにだけど、やっぱきついな。やっぱきついな、これな。いろいろ。
んまよろしくないな、これもな。辛口白竜。これ売ったこと、これね、この白竜ってやつね、これしか見たことないね。普通のやつ売ってるかな？俺見たことない気がするけどな。レギュラー白竜。見たことないな。あ、カップ酒もあるわ。まあ、微妙だな。これだけ飲んでみると全く思って、よろしくないね。甘い。冗談抜きで甘い。これもうアウトだ、これ。これもアウトだな。甘すぎんよ。うわ、あんま。うわ。う、なんか、気分が悪くなってくる。ここまで甘いと。甘ったるい、なんか、いわゆるさ、あれっぽいよね。甘酒みたいな雰囲気の、酒にすごい似てる。甘酒っていうか、あれだな。しかも度数も度数だし、19度もあるしな。度数高いな。あ、濁り酒か。俺濁り酒好きじゃねえんだよな。こういう甘いから。濁り酒、基本甘いんだ。うわぁ、これもうあれだわ。きついわ。もうきついわ。もうきついわ。そろそろきついわ。はっきり言って。やっぱあれだなぁ。基本的に俺、本当に安いやつ。だいたい本当に安くって、まあ、これも安かったんですけど。普通に200円ぐらいだったんだけど。本当にレギュラーな、やつで、一番大体安いやつだと、大体辛口なんだよね。でね、大体値段が上がってきて、吟醸とかになってくると、大吟醸とかになると、甘くなってくるんです。日本酒ってのはね、基本的に。だから、それは俺あんま好きじゃないんで。でもこのさ、この白竜の会社の安いやつの辛口白竜っていうのがあるんだけど、これは日本酒度プラス9で、原材料米が500万石。新潟県産米 70%。精米具合が 70% だから、結構良さそうな感じはするんだけどね。ただ売ってるかな？これ売ってたかな？こんなのな。プラス9ですからね、日本酒と。ちょっと飲んでみたい気もするんですけど。で、しかもね、これおすすめの飲み方がね、熱燗って書いてあるんですよ。二重丸がついてる。熱燗に二重丸がついてるんですよ。普通、辛口のお酒って、冷やして飲むのが一般的なんです。辛口のお酒をわざわざ熱燗にするっていうのはなかなかない。だが、しかし、これ、厚燗を二重丸にしてるっていうのは、なかなか、本当に逆に言うとね、安い酒ってね、厚燗にするとまずくなるんですよ。
まあ、なんでかっていうと、安い酒って、日本酒に限るとね、熱燗にして、まあ、温度が上がると、基本的に香りが出るんですけど、安い酒っていうのは香りがないので、あんまり。だから、あんまり結局香りが立たなくて、で、まあ、結果としてあんまり、なんかよろしくない。冷やして飲むと、もう、香りもクソもあんまり、なくなってくるんで。だから結構、大体の日本酒っていうのは、安い場合っていうのは、冷やして飲むことをおすすめされるんです。まあ、これも冷やしてに丸はついてるんですけど、熱燗に二重丸がついてるんで、はぁ、は、淡麗辛口でこれ、二重丸、熱燗に二重丸ついてるなって、ちょっとあれだな。ちょっとあれだな。ちょっと興味持ちましたね。あんまりそういうのないよね。大吟醸とかになると熱燗とかになるんですよ。そうでもなかった。やばい。大吟醸、なんか、ひどいこと言った気がする。特選で、冷やしてに二重丸がついてる件について。Oh my god. いや、どうなんだろう。わかんない。今言ったことちょっとわかんないわ。俺もよくわからなくなってきた。おかしいな。でも、熱燗にすると基本的によろしくないはずだけどな。本当にいい酒じゃないと熱燗はまずいっていう。大体日本酒ってそもそも日本酒っていうのは基本的に冷やして飲むもんですからね。だが、まあやっぱり、うまいっていうか、すごいいい酒っていうのは、熱燗にしてもうまいっていうのが、これは結構日本酒の飲んでる人だったら多分わかるんではないかと思われますけど。コク、甘み、香り。あ、これも変わんな。変わんねえな。吉野川と変わらん。4552です。ご視聴ありがとうございました。